霊夢、大変だぞ。マリサ、どうしたの？イランがイスラエルに400発のミサイルを発射したぞ。これは中東情勢が悪化するわね。イスラエルが反撃に出るでしょうし、しかも、レバノン侵攻でしょう。今回は、前半で、その、内容とアメリカ大統領選挙の行方。後半では、韓国企業にとってトランプ氏が勝っても、ハリス氏が勝っても、地獄であることを見ていくわよ。霊夢。収録する時間よ。では、記事のタイトルを読むわよ。ハリス氏かトランプ氏か、韓国の電気自動車、半導体事業視界ゼロ。それでは記事のツッコミを読むわよ。韓国、10月に入り、アメリカ大統領選挙が、残り約1ヶ月、11月5日と、迫っており、世界の運命すら握る二人の、候補者がどちらが勝つのか、トランプ氏なのか、ハリス氏なのか、現時点での世論調査も、後で確認しておくが、テレビ討論会後はハリス氏が、優勢だと伝えられている。しかし、その差はそこまで大きいわけではない。わずか数ポイント差なので、選挙当日に開票してみないとわからない。とりあえず、気になる大きな動きがいくつかある。それはイランがイスラエルに向けて、400発のミサイルを発射したことだ。まあ、イランが報復するのは確実だったので、それが実際に起きただけだ。だが、今、イスラエルはヒズボラとも交戦に入り、戦火が拡大している。ヒズボラというのはレバノンを拠点とするイスラム教シーア派組織のことだが、イスラエルが10月1日に地上部隊をレバノンに侵攻させた。このように中東情勢は沈静するどころか、悪化の一途をたどっている。そこにイランのミサイル攻撃だ。イスラエルはイランとは全面戦争していないが、裏ではバチバチにやり合っているわけで、そこにレバノンのヒズボラも参戦。では、記事を引用しよう。ニャス姫、お願い。わかりましたわ。読んでいきますわね。日本時間午前1時半過ぎ、イスラエル国防省は、イランから弾道ミサイルが発射されたと発表しました。イスラエル全土でサイレンが鳴り響き、エルサレムやテルアビブでは、空に、数多くのミサイルを迎撃した際の閃光が確認できました。イラン革命防衛隊はその後、イスラエルに向けて400発以上のミサイルを発射し、テルアビブ北部のビルに命中したと発表しました。また、今回の攻撃は、死亡したイスラム組織ハマスの元最高指導者ハニヤ氏や、ヒズボラの最高指導者ナスララ氏らの報復だとした上で、イスラエルが反撃すれば、さらに、壊滅的な攻撃に直面するだろうと警告しています。イランの攻撃を受け、イスラエル軍はミサイルの破片などで、二人が軽傷を負ったと発表しました。また、アメリカのバイデン大統領は、イスラエルの防衛を支援し、イスラエルを標的とするミサイルを撃墜するよう、アメリカ軍に指示したということです。ニュースは以上。霊夢、あとはお願いね。ありがとう。続きを読むわね。まあ、ハマスの指導者をテヘランで暗殺されたイランが報復攻撃に出るのは当然だったが、戦火がどんどん拡大している中で、イスラエルはヒズボラとも戦うことになった。いくらイスラエルが強力な軍事力があっても、地理的には相手が圧倒的に有利だ。そもそもイスラエルはやりすぎなので、他の中東国家だってイスラエルに賛同しているわけではない。戦争して被害が拡大すればするほど、イスラエルは大義名分を失っていく。確かにイスラエルはテロにあって、反撃する理由はわかるのだが、引き際を知らないように見える。これでは戦争の泥沼化である。結局、どちらかが滅びるしか解決策がないなら、それはただの殺し合いと変わらない。では、ネットのツッコミを見ておくか。1、イランのミサイルが雨のように、イスラエルに降った。同国が誇る防空体制を突破して、これはイランが使用したミサイルの速度によるものなのか、あるいは多数のミサイルを集中的に発射して防空能力の限界を超えたのか、その両方か。イスラエルはテヘランでハマスの幹部のハニヤを暗殺した。またレバノンでは通信機器を一斉に爆破させて多数を死傷させた。さらにヒズボラの幹部を次々に殺害した。そして最後に指導者のナスラッラーを殺害した。
その巻き添えでイランの革命防衛隊の幹部も死亡した。その上、レバノンに陸上侵攻した。こうしたイスラエルの攻勢を受けて、イランの最高指導者のアリ・ハメネイが安全な場所に避難したとの報道もあった。ここで手を打たねば、イスラエルの攻撃が続くとの判断からの決断だったのだろう。イスラエル人が好きな言葉を使えば、イランはネタニヤフに対して抑止を確立するためにミサイル攻撃に踏み切った。これは国際政治学者先端技術安全保障研究所会長の高橋和夫氏の見解である。つまり、このミサイル発射はイスラエルが戦火をどんどん拡大させていくための抑止として放ったものだと。でも、抑止になったのか？イスラエルは攻撃されたら反撃するよな？むしろ、イランが動くのを誘導していたようなレバノンの危機一斉爆破やヒズボラ幹部の殺害じゃないのか。どちらにせよ、攻撃されたら反撃するという大義名分をイスラエルは再び得たのだ。先に仕掛けたのはイスラエルであっても、戦争にその手のルールは関係ない。では、続きのコメントを見ていくか。2、当初は弾道ミサイル100発との報道でしたが、その後に報道が更新され、約200発の弾道ミサイルが、イランからイスラエルのテルアビブに撃ち込まれたようです。映像が出回ってますが、相当数が市街地に着弾していますね。前回の攻撃ではほとんどが撃ち落とされましたが、今回は様子が違うようです。イスラエルは確実に報復に出るでしょうね。これまでのハマス、ヒズボラと違って国家間の戦争に発展するリスクは確実に上がったと思います。3、ある意味ネタニヤフの思い通りの展開ですね。1年かけてガザ地区を壊滅してきても、人質解放につながらず国内世論から避難が出てきたところで国民の目をそらすためにレバノンやイエメンに攻めて後ろ盾のイランが出てきた。国民からすれば人質解放どころではない。イスラエルはヨルダンやシリアにも手を出してるので、中東全体を巻き込んだ大きな戦争になる恐れが出てきましたね。4、バイデン大統領がイスラエルの落札を見逃したことで、イスラエルがやりたい放題をしたことにより中東の不安定が増してしまい、ハリス副大統領がトランプに負ける可能性が出てきた。イスラエルの異常な政権は、パレスチナ人4万人を殺害しただけでなく、レバノンに侵攻している。また指導者を次々に殺害しても、バイデン大統領は何も言わない人で、これでは民主党は負ける可能性が出てきた。5、日本も他人事で住めなくなる可能性がありますよ。イランが本気になってイスラエルと戦争を始めれば、ホルムズ海峡が封鎖される。公海とホルムズ海峡が封鎖されたら日本や世界の海運は甚大な被害を受けて世界の海運は混乱する。イスラエルやアメリカがいくら協力でも海上テロは防げない。タンカーを狙ったテロを防ぐためには強力な軍隊が必要だけど、イラクですらアメリカは撤退するしかなくなっている。中東でのアメリカ軍の駐留には中東の国民感情が許さなくなっている。もしアメリカが本気で中東に介入すれば、中国やロシアにとっては思うツボ。今のアメリカに2方面や3方面作戦をする余力はない。南シナ海やウクライナはアメリカから見捨てられる。日本も覚悟を決めないといけないね。以上の5つだ。結局、アメリカのバイデン氏がイスラエルを止めれなかった。これに尽きるんじゃないか。バイデン氏がなんでここまで好き放題させるか知らないが、それがアメリカ大統領選挙の決め手になるかもしれないと。ただ、ホルムズ海峡がほとんど封鎖されているようなものだしな。中国やロシアの船しか危なくて通れないだろう。中東情勢で気になるのは原油価格であるが、やはり、イランのミサイル攻撃で原油価格は70ドルまで上昇している。秋から冬にかけて原油需要が増える時期と重なるのはきつくなる。11月2日の日経平均株価も中東情勢悪で、マイナス800円と落ちて、スタートしている。10月も初めから不穏な雰囲気となっている。
日本では石破総理が誕生したが、いきなりの試練を迎えていると。では、トランプ氏とハリス氏の最新の支持率を見ておこうか。28日、ロイター、ニューヨーク、タイムズ氏とシエナ、カレッジが28日に公表した世論調査によると、民主党の大統領候補ハリス副大統領と、共和党の対戦相手であるトランプ前大統領は激戦州の、ミシガン州とウィスコンシン州で、支持率が拮抗している。ミシガン州ではハリス氏が 48% の支持を集め、トランプ氏は 47% だった。ウィスコンシン州ではハリス氏が 49%、トランプ氏は 47% の支持率だった。調査は9月21、26日に、ミシガン州では688人、ウィスコンシン州では680人の有権者を対象に電話で行われた。誤差は各調査ともプラスマイナス 4% ポイント程度。今回の世論調査では、ネブラスカ州第2選挙区でも、ハリス候補が、トランプ候補9ポイントリードしていた。ニュースは以上。アメリカの大統領選挙は7つの、激戦州が鍵を握るとされている。その2つであるミシガン州と、ウィスコンシン州は支持率が、拮抗していると。ワシントン、24日、ロイター、CNN SSRS が24日に、公表した。世論調査によると、11月5日の大統領選挙の、民主党候補のハリス副大統領と、共和党候補のトランプ前大統領の、支持率は、依然として拮抗している。選挙まであと6週間となった時点の、支持率は、ハリス氏が 48%、トランプ氏が 47% だった。調査は9月19、22日に、登録有権者2074人を、対象に実施された。ニュースは以上。なんとトランプ氏が大嫌いの、CNN ですらハリスが1ポイントしか、勝ててない。これは本当にどちらに転ぶかわからないな。しかし、そろそろハリス氏はパワーダウンしてくる頃だ。熱気というのは、いつまでも続かないのだ。ハリス氏を熱狂的に支持していた有権者は冷めてくるからな。このように見ていくとアメリカ大統領選挙後には2つの、ルートを考えておく必要がある。残念ながら各トラとは言えなくなってしまった。つまり、トランプ氏か、ハリス氏か、どちらかが当選するルートが、必要なのだ。それは韓国経済にも言えることだ。それが今日の本題となる。韓国経済にとってどちらの、候補が勝つのがメリットがあるのかを、知りたいと思うが、メリットを考えるならハリス氏に、軍配が上がる。なんだって、例えば、トランプ氏は電気自動車、EV 嫌いなので、補助金を廃止する動きに、つながる。さらに半導体での補助金を、廃止など。でも、ハリス氏になれば、EV 支援はそのまま維持されて、半導体の補助金でもそうだ。ただ、韓国企業が米国に、進出してアメリカの補助金で、工場を作って、現地の人々を雇用する。確かに SK ハイニックスやサムスン電子には大きなメリットかもしれないが、韓国人の雇用には何ら結びつかないという。海外の工場で生産されても、韓国内では何の意味もないからだ。そういう意味でハリス氏が当選しても、結局、韓国に恩恵を与えるかどうかは難しい。ハリス氏が中国に対してどこまで強気に出るのかがわからないというのもある。このまま行けば韓国の半導体は中国に輸出できなくなる。半導体が好調なの、は中国企業がそれを恐れて買い占めてるだけに過ぎない。では、記事を引用しよう。マリサ、あとはお願い。おう、最後まで読むぜ。米国大統領選挙が、1ヶ月先に迫り韓国の産業界も、神経を尖らせている。民主党のハリス候補と、共和党のトランプ候補の、立場の違いが大きい。政策公約が韓国の産業に、及ぼす影響を図るためだ。特にエネルギー、自動車、半導体産業は両候補間で、意見が国名に分かれ懸念が、大きい。両候補の異なる成功が、最も明確に現れる分野はエネルギー産業だ。ハリス氏は親環境エネルギーを支持するのに対しトランプ氏は化石エネルギー側だ。
ハリス氏は主要政策公約議題で、気候変動を前面に出した。8月の民主党党大会での、受諾演説で気候変動の、重要性に対し綺麗な空気を、吸って綺麗な水を飲み、気候危機を煽る汚染から自由に、暮らせる自由と表現した。ハリス氏は2030年までの、100% クリーンエネルギー転換を、目標にする。インフレ抑制法をもとに太陽光、風力など、クリーンエネルギー産業に、大規模投資を予告している。投資税額控除 ITC 期間延長、先端製造生産税額、控除 AMPC 新設などに、控除を拡大し、米国内技術協力と、投資拡大機会を試みるという意図だ。AMPC は2032年までに、バッテリー、太陽光、風力発電部品と、革新鉱物を、米国内で生産、販売する際に税額、控除をする内容だ。大韓貿易投資振興公社 KOTRA ワシントン貿易官の、ジョン・ヨンホ氏は、米国内での生産拡大時に、既存進出企業の恩恵規模が、大きくなり、中国企業を牽制する効果で、韓国に輸出機会が大きくなると、期待されると話した。トランプ氏は石油、天然ガス、石炭産業の活性化に向け、関連規制を緩和すべきという立場だ。連邦の土地でのボーリング許可拡大など、化石燃料基盤のエネルギー政策を推進するということだ。この場合太陽光や風力のようなクリーンエネルギー産業の投資萎縮、成長鈍化を避けることはできない。代わりに化石燃料基盤産業が浮上する見通しだ。両候補のエネルギー政策に対する認識の差は自動車産業につながる。米国は昨年韓国の自動車輸出の 47.3%、電気自動車輸出の 45.5% を占める重要な市場だ。ハリス氏は電気自動車生産を拡大して関連インフラを拡充し、電気自動車普及を促進する一方、燃費と排出基準を強化して、エンジン車市場縮小を誘導するという立場だ。これに対しトランプ氏は電気自動車義務化と、自動車炭素排出量縮小政策の撤回、パリ気候協定再脱退、環境、社会、ガバナンス ESG 政策の中断などに言及した。電気自動車支援は縮小して、環境規制は緩和し、エンジン車市場に力を入れるということだ。半導体企業も引きが分かれる見通しだ。ハリス氏はバイデン政権が推進したチップス法をもとに、米国内の半導体工場建設と関連施設に対する投資拡大基調を維持している。バイデン政権は8月、SK ハイニックスに4億5000万ドル、約645億円、4月にサムスン電子に64億ドルの補助金を支給すると明らかにした。これに対しトランプ氏はバイデン政権の補助金制度に対し批判的だ。補助金支援を縮小し中国製品に 60%、すべての輸入品に 10-20% の不変関税付加など高関税政策を予告している。ニュースは以上。これを読む限りでは韓国企業はハリス氏に買ってほしいと思ってるかもしれないが、トランプ氏が勝つ可能性だって、支持率が拮抗状態なのだから、大いにあるわけだ。それで、韓国経済の専門家の視点として考えていくと、韓国経済において長期的なビジョンではトランプ氏が勝つ方がメリットはある。短期的にはハリス氏にメリットがあるように見えるが、これを読んでほしい。ハリス氏は2030年までの 100% クリーンエネルギー転換を目標にする。インフレ抑制法をもとに太陽光、風力など、クリーンエネルギー産業に大規模投資。こういう環境づくりを素晴らしいものにしようと掲げる候補者が多いが、それが実際に実現したことはあるのか？特に太陽光や風力など、クリーンエネルギーについてはまだまだ安定的な、電力供給にはほど遠いのはわかるだろう？中国の太陽光パネルが激安になっていて、何百社も倒産しているのはどうしてなのだ？こういう夢を語るのは良いが、現実的でない主張に、アメリカが振り回されるのは韓国企業に、本当にメリットがあるのか。あと、
韓国の EV がこのまま売れるとは思えない。そういう意味ではトランプ氏は大統領経験もあるので、現実主義である。環境がどうとかよりも、まずは企業が利益を出すことに、集中する。そして、彼は安い中国製品こそ、アメリカ製品を売れなくするものだと、確信している。補助金支援を縮小し中国製品に、60%、すべての輸入品に、10-20% の、不変関税付加など交換税政策を、予告している。米中貿易戦争というのは、中国の過剰輸出で、アメリカ企業が、困ってるからというのをトランプ氏が救い上げている声でもある。中国がアメリカではなくて、メキシコに輸出を増やして、メキシコがそれをアメリカで売ろうとするのを、防ぐのもそのためだ。どちらにせよ、ハリス氏は中国製の脅威というものをあまり理解してないように思える。それが米国の大統領にとって、致命的な欠陥になるかもしれない。韓国にとってはどちらが勝とうが、中国を切れない以上は、板挟みになることは確定的。結局、地獄を見ることになると、そもそも韓国の半導体潰しに日米が、動いてるので、その補助金はただの餌だろうに。このままでは韓国が半導体一人負けになるのは見ての、通り。マイクロンの供給準備が、整うまでの時間に過ぎない。こちらとしてはトランプ氏が勝って、在韓米軍撤退した方が、面白く、なるとは思うのだが、これに関してはアメリカの有権者次第だ。見守るしかない。ニュースは以上。霊夢。トランプ氏が勝っても、ハリス氏が勝っても、中国を切れない韓国は厳しくなると、そう見ているわけだ。ええ、ここでアメリカを取るなら中国への、半導体輸出は厳しくなる。どちらが勝っても米中対立が続くでしょうしね。といったところで今回はおしまい。ご視聴ありがとうございます。次の動画も見てくださいね。チャンネル登録よろしくだぜ。それでは次回。バイバイ。